強烈なのきますよ。脱黒。脱黒。はい。おっと歓声が上がりました。盛り上げお願いしますよ。桃色クローバー Z のポピーユニットをしている社会人のユニット脱黒。脱黒。はい。それぞれのこの特徴を真似してももクロっぽく楽しく笑顔で、またももクロを知らないという人も面白いと思ってもらえるように練習し活動しているということなんですね。見たくなってきましたそれでは早速お願いします。脱黒の皆さんです。やばいやばい。そうかそうか。それはダメだ。それはダメだ。それはが。
私たち今いるアイドル週末ヒロイン桃色クローバーのフリコピーユニット夏黒です。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、次でラストの曲になります。皆さん盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。なんだそれ。こんなけど。ちょっとアンコールアンコールってないのかよ。アンコール行っちゃったよ。
まで滝浦荘園大根記念撮影